まずは今日の試合、本当にたくさんの方が集まっていただきありがとうございました。今日も、ホーム最終戦で勝てず申し訳ありません。やばいですね。7年間振り返れば本当にいろんな思いがあるんですけど、サポーターの皆様にはそしてたくさんのゴールを、一つでも多い勝利を届けたかったんですけど、なかなか期待に応えることができずに本当に申し訳ない思いでいっぱいです。だけど、どんなに辛くても、どんなに苦しくても、このエンジニアスタジアムのピッチから見る皆さんへの景色は少ないけど、本当に僕にとっては最高の景色でした。もっと皆さんを高い景色を見せてあげたかったし、最高の舞台で戦わせてあげれなかったのが本当に心残りなんですけど、来年以降このチームに残る選手スタッフがその夢を絶対に叶えてくれると信じてます。皆さんと共に戦えた7年間本当に最高の7年間でした。僕もまたサッカー選手として、一人の選手として、立ち上がらせてくれて本当にありがとうございました。また違う立場でこのスタジアムに帰ってこれるように、自分らしくひたむきに、そして真面目に頑張っていきたいと思います。皆さんもこれからも愛媛FCを支え続けてください。愛し続けてください。共に戦ってあげてください。本当にありがとうございました。